ずっと敬語だとね、距離感がね、ずっと遠いままで、あまりね、仲良くなりにくいので、アニャンセヨ、コリプロのカイです。今回はですね、ずっとね、今までの動画は、ゆっくりかつ教科書らしいちょっと硬いね、文章を勉強してきたかなと思うんですけども、じゃあ、教科書らしい文章じゃなくて、韓国人が実際使っている文章だとか、会話しているものを使って勉強していく。っていうことを今回していきたいなっていうふうに思います。教科書らしい文章はもちろん大事なんですけど、皆さんが必ず通らなければいけない道として、パンマイ。パンマイっていうのは、タメ口ですね、タメ口。タメ口を勉強する会にもなっていただければいいかなっていうふうに思います。では、まず僕が韓国語を出さずに、最初1回目は韓国語を出さずに話していきたいなと思います。それで聞き取れたらいいですし、聞き取れない場合でも、韓国語、2回目ね、韓国語を出して読んでみますので、そちらで確認していただければいいかなっていうふうに思います。はい、では、行きましょう。あー、짜증나。あー、짜증나。왜그래?왜그래?아니、아무것도아니야。아니、아무것도아니야。무슨일있었어?무슨일있었어?아무한테도말하지마아무한테도말하지마응알았어응알았어나여자친구랑헤어졌어나여자친구랑헤어졌어와진짜언제와진짜언제그저께그저께그랬었구나안타깝네그랬었구나안타깝네더좋은사람있을거야더좋은사람있을거야그랬으면좋겠는데힘내힘내はい、次は韓国語字幕をこちらに出したバージョンで皆さんとね、一緒に発音の練習もしていきながら韓国語でどのように言っていたのか確認していきたいなと思います。あー、짜증나あー、짜증나왜그래왜그래아니아무것도아니야아니아무것도아니야무슨일있었어무슨일있었어아무한테도말하지마아무한테도말하지마응알았어응알았어나여자친구랑헤어졌어나여자친구랑헤어졌어와진짜언제와진짜언제그저께그저께그랬었구나안타깝네그랬었구나안타깝네더좋은사람있을거야더좋은사람있을거야그랬으면좋겠는데그랬으면좋겠는데힘내힘내はい、ということでどうでしたか皆さん。こういった반말ですね、タメ口もすごく大事ですよね。最初に会った人はもちろん敬語で話すんですけど、それからね、仲良くなった韓国人の方、これからきっとできると思いますし、今いらっしゃる方もいるかと思います。ずっと敬語だとね、距離感がね、ずっと遠いままで、あまりね、仲良くなりにくいので、パンマイですね。タメ口で話すタイミングっていうのももちろん大事になってきます。なので、こういったね、今回習ったフレーズなどもね、実際使ってみてもいいんじゃないかなっていうふうに思います。クロン、アンニョン。